しばらくして、その輪郭は消えた。エアコンの冷気が、また肌に触れた。2026年5月、タイ北部チェンマイの渓谷で起きた話だ。その日、私は観光客で賑わう滝壺のそばにいた。天気は晴れていた。水は透き通っていた。何も、おかしなことはなかった。私は一人で泳いでいた。水深3メートルほどのところまで潜った時、それは起きた。足首を、何かが掴んだ。最初は水流だと思った。渓谷の水には独特の流れがある。引き込まれるような感覚は、珍しいことではない。でも、違った。それは、流れではなかった。指の形をしていた。5本の指が、私の足首をはっきりと握っていた。しかも、上に引き上げられるのではなく、下へ、深い方へ、引き込もうとしていた。私は全力で水面へ向かった。息を切らしながら岸に上がった時、足首を見た。そこには、くっきりとした指の跡が残っていた。赤く、細長く、5本分、人間の手が残すような形で、皮膚に刻まれていた。さらに奇妙だったのは、その感触だ。水の中で感じた何かは、冷たくなかった。むしろ、暖かかった。生きているもののような、確かな体温があった。私はその場を離れた。急いで荷物をまとめ、渓谷を後にした。それで終わりならよかった。でも、チェンマイのホテルに戻っても、そのぬくもりは消えなかった。足首のあたりに、何かがまだいるような感覚が、ずっと続いていた。あれは水ではなかった。私はそれを、確信を持って言える。では、一体何が私の足首を掴んだのか、そしてなぜ、それはあの場所を離れた後も、私についてきたのか。答えを探るには、まずあの日の朝に戻らなければならない。私がなぜ一人でその渓谷へ向かったのか、その日常から話を始めよう。あの日の朝、私はひどく平凡な気分だった。チェンマイに来て、もう5日目、観光名所は大体回り終えて、少しだけ手持ち無沙汰になっていた。ワット、プラターとドイステークも行った。ナイトバザールも歩いた。ゾウのサンクチュアリにも足を運んだ。それなりに充実した旅だったはずなのに、どこかまだ物足りない気持ちが残っていた。旅の最終日は、翌日に迫っていた。ホテルの朝食を一人で食べながら、スマートフォンで、チェンマイ、穴場、自然、と検索していた。観光客向けの定番スポットではなく、もう少し静かな場所に行きたかった。地元の人が訪れるような、生の空気が漂う場所に、そこで目に留まったのが、チェンマイ郊外にある渓谷の滝壺だった。口コミには、透明度が高くて最高、地元民に人気、泳げる、という言葉が並んでいた。写真で見る水の色は、吸い込まれそうなほど深い青緑色だった。私はほとんど迷わなかった。ソンテウを捕まえて、一人で向かった。現地に着いたのは、午前10時を少し過ぎた頃だった。思っていたより道が狭く、運転手に、本当にここか、と聞き返したくなるような山道を抜けた先に、それはあった。水音が先に届いた。木々の間から差し込む光が、川面にいくつもの白い模様を作っていた。空気が急に冷たくなった。肌に触れる風の質は、街とは明らかに違った。観光客は数組いたが、皆それぞれに散らばっていた。滝に近い上流側に、深くなっているポイントがある。地元の若者たちが岩の上から飛び込んでいるのが見えた。私はそこへ向かった。荷物を岩の上に置いて、ゆっくりと水に入った。冷たかった。息が一瞬、詰まるような冷たさだった。でも気持ちよかった。日本では味わえない種類の気持ちよさだった。水面に浮かびながら、空を見上げた。木の葉の隙間から見える青空が、やけに遠く感じた。風が揺らすたびに、光がちらちらと羽ばたいた。この旅で一番いい時間かもしれない。そう思った。その直後だった。足首に、何かが触れた。最初は水流だと思った。でも次の瞬間、それははっきりと、私の足首を掴んだ。それは、流れではなかった。指の感触があった。ここから先の話は、今でも言葉にするのが難しい。でも、あの朝の平凡な始まりが、まさかあんな方向へ転がっていくとは、誰にも想像できなかったはずだ。次回、最初の異変について話す。あの日の朝は、何もかもが普通だった。チェンマイの空気は少し湿っていて、木々の隙間から光が差し込んでいた。渓谷に向かう道は、観光客で賑わっていた。笑い声が聞こえた。
水音が近づいてくるのが分かった。私は一人だった。それが今思えば、最初の間違いだったのかもしれない。滝壺に着いた時、水は想像以上に澄んでいた。青みがかった透明な色、そこまで見えるような錯覚を覚えた。深さは3メートルほどあると、後から知った。水に入った瞬間、冷たさが体を包んだ。でもそれは、気持ちのいい冷たさだった。暑さで疲れた体には、むしろ心地よかった。私はしばらく、ただ浮かんでいた。耳を水面に近づけると、辺りの音が変わった。観光客の声が遠くなった。水が流れる低い音だけが残った。その時だった。最初の違和感は、匂いだった。水の匂いとは違う。何か重たいような、土と湿気が混ざったような匂いが、ふっと鼻をついた。一瞬のことだった。私は気にしなかった。次に気づいたのは、温度だった。周りの水は冷たかった。でも、右の足首のあたりだけ、なぜか暖かかった。温泉のような暖かさではない。体温に近い、生ぬるい感触。私は下を見た。水は動いていた。でも、それだけだった。見える範囲に、何もなかった。私は再び顔を上げた。気のせいだと思った。水の流れが複雑なのだろうと思った。渓谷の地形が、水温を変えることもあると、どこかで読んだことがあるような気がした。だから、無視した。それが、いけなかったのだと思う。しばらくして、また匂いがした。今度は少し強かった。腐葉土のような、古い木のような、それでいてどこか人の気配を感じるような匂い。私は首を振った。その時、耳の奥で、何かが聞こえた気がした。声ではない。息でもない。ただ、音が、下、低く、細く、水の中を通り抜けるような、その感触。私は、水から出ようとした。足を動かした瞬間、それは起きた。温かいものが、足首を包んだ。次回、私が見たものについて話す。それは、夢ではなかった。私はそれを、今でもはっきりと覚えている。水から上がった後も、足首の感覚は消えなかった。温かい何かが、まだそこにあるような、指の形をした。その痕跡が、宿に戻った夜。私は眠れなかった。チェンマイの夜は、思ったより静かだった。虫の声も、遠くの水音も、すべてが遠ざかっていくような、そんな静けさだった。窓の外に、何かがいる気がした。気のせいだと思った。2度、3度、自分にそう言い聞かせた。しかし、4度目には、もう言えなかった。カーテンの隙間から、外を見た。街灯の光が、道路をぼんやりと照らしていた。木々の影が、風もないのに揺れていた。そして、そこに、いた。人影ではない。はっきりとした輪郭があるわけでもない。ただ、暗闇の中に、濃い部分があった。他の影よりも、深く、重く、その場所だけが違った。私は動けなかった。体が、石になったようだった。足も、腕も、指先一本さえも、動かすことができなかった。息だけが、浅く、早く、繰り返された。その濃い影は、こちらを見ていた。見ていると、わかった。目があるわけではない。形があるわけでもない。それでも、確かに、私の方を、見ていた。時間がどれくらい経ったのか、わからない。気づいたとき、影は消えていた。道路には何もなかった。木々はまだ揺れていた。街灯だけが、変わらず光っていた。私は、その場に崩れ落ちた。膝が床についた瞬間、足首がまた、うずいた。あの渓谷での、あの感触、暖かく、確かで、生きているような、あの何かが、それはまだ、私のそばにいた。渓谷を離れても、宿に戻っても、部屋の扉を閉めても、それは、ついてきていた。次に私が経験したことは、もっと直接的だった。もっと近かった。そして、もう疑いようがなかった。その夜、私は眠れなかった。宿の天井を、ただ見つめていた。エアコンの音だけが、部屋に響いていた。時刻は、深夜の2時を過ぎていた。疲れているはずだった。体は、限界のはずだった。それなのに、目が閉じられなかった。なぜか、わかっていた。何かが、この部屋にいる。そう感じていた。壁際に、視線を感じた。ベッドの端から、何かが見ている。そう思った瞬間、部屋の空気が変わった。エアコンは動いているのに、冷気ではなかった。暖かい空気が、頬をかすめた。
あの渓谷で感じた。あのぬくもりだった。私は、息を止めた。動けなかった。声を出すことも、できなかった。ゆっくりと、視線を動かした。部屋の隅に、何かがあった。形は、はっきりしなかった。輪郭だけが、そこにあった。人の形をした。何か、私は、その方向を見た。見てしまった。そして、それも私を見ていた。目が、あった。確かに、あった。顔の形はわからなかった。それでも、視線だけは感じた。刺さるような、それでいて冷たくはない。視線、温かく、重く、まるで何かを訴えるような。目、10秒ほど、そのまま固まっていた。体が動かなかった。声が出なかった。その時、聞こえた。名前を、呼ばれた。私の名前だった。日本語で、はっきりと、音量は小さかった。だが、確かに聞こえた。どこから聞こえたのか、わからなかった。壁からでも、天井からでも、空気そのものからでもなかった。ただ、私の耳の中に、直接届いた。そんな感覚だった。私は、叫ぼうとした。喉が、動かなかった。声が、出なかった。しばらくして、その輪郭は消えた。部屋の空気が、元に戻った。エアコンの冷気が、また肌に触れた。私は、そのまま布団を頭までかぶった。朝まで、1秒も眠れなかった。翌朝、カーテンから光が差し込んだ時、ようやく現実に戻れた気がした。だが、それは錯覚だった。それからも、それは消えなかった。夜だけではなかった。昼間にも、日常の中にも、それは入り込んできた。渓谷での出来事は、もはや旅の記憶ではなかった。それは、私の生活そのものに、侵食し始めていた。朝の光の中で、私はようやく息をついた。だが、安心したのもつかの間だった。その日の昼、何気なくシャワーを浴びていた時、右の足首に視線が止まった。まだ、残っていた。あの、指の跡が、赤みは引いていない。むしろ、昨夜よりも、くっきりと浮き上がっているように見えた。私は自分の目を疑った。時間が経てば消えるはずだと、そう思い込もうとした。しかし、夕方になっても、その後は消えなかった。夜になると、また始まった。布団の端が、ゆっくりと引っ張られる感覚。エアコンは止めていた。風は、なかった。それでも、シーツの端が、確かに動いた。私は目を閉じた。見なければ、存在しない。そう信じようとした。だが、翌朝も、また翌朝も、それは繰り返された。日中も、それは続いた。コンビニへ歩いているとき、後ろに誰かの気配を感じた。振り返ると、誰もいない。カフェで本を読んでいると、隣の席に誰かが座った感触がした。顔を上げると、その椅子は空だった。自分の部屋に戻り、テレビをつけた。画面に映る自分の部屋が、一瞬、違って見えた。背後に、何かが立っている。そう感じた瞬間、テレビの電源が落ちた。私は声を出せなかった。それは、もはや渓谷の話ではなかった。あの場所を離れたはずなのに、何かが、私と一緒に帰ってきていた。タイから日本に戻っても、それは変わらなかった。空港を出て、自宅の鍵を開けた瞬間、玄関の空気が違った。冷たいのではない。むしろ、暖かかった。あの渓谷の水の中で感じた。あのぬくもりと、全く同じだった。私は荷物を抱えたまま、しばらく動けなかった。ここは、自分の家だ。見慣れた壁、見慣れた天井。だが、その空間に、もう一つの何かが、確かに存在していた。私だけの空間に、それは入り込んでいた。それから数日後、私はようやく気づいた。あれは偶然ではない。渓谷の底で私の足首を掴んだあの存在は、目的を持って、私を選んだのだということに。では、一体、それは何者なのか、それは何者なのか。私は、その問いを抱えたまま、眠れない夜を過ごした。チェンマイの渓谷、透き通った水の底。あの瞬間、私の足首を掴んだもの。それは、ただの水流ではなかった。指の跡が、残っていた。ぬくもりが、あった。そして今、それは私の部屋にいる。私は、真相を探し始めた。チェンマイに住む知人に連絡を取った。現地に長く暮らす。日本人の女性だった。私が渓谷の名前を告げた瞬間、彼女の声のトーンが変わった。あそこで、何かあったの。
静かな、だが確認するような口調だった。彼女によれば、その渓谷には、古い言い伝えがあるという。数十年前、その場所で若い女性が亡くなった。観光客ではなく、地元の娘だった。名前は、記録に残っていない。ただ、水に引き込まれたと、そう伝えられているだけだという。地元の人間は、あの渓谷の孵化場には近づかない。観光客向けの案内には、当然、そんなことは書かれていない。私はその話を聞きながら、足首の感触を思い出していた。冷たくはなかった。むしろ、暖かかった。まるで、生きている人間の手のように、知人はさらに続けた。その子は、助けを求めていたのかもしれない。助けを、求めていた。その言葉が、頭の中で繰り返された。ではなぜ、私なのか、なぜ、あの日、あの場所にいた無数の観光客の中で、私が選ばれたのか。知人は少し間を置いてから、こう言った。あなた、その日、一人だったでしょう。そうだった。あの渓谷で、私は完全に一人だった。グループで来ていた他の観光客たちから、少し離れた場所で泳いでいた。孤立していた、孤独な人間の気配を、引き寄せるって言われてるの。あの場所は、声にならない言葉が、喉に詰まった。引き寄せる。私が近づいたのではなく、私が引き寄せられたのだ。そして今も、それは続いている。部屋の空気が、ふと重くなる瞬間がある。窓のそばに立つと、背後に誰かの視線を感じる。夜中に目が覚めると、足首のあたりが、じんわりと温かい。それは、渓谷を離れた後も、私から離れていない。私を選んだあの存在は、まだここにいる。そして私は、ついに決断した。向き合うしかない。逃げ続けることには、もう限界があった。次の夜、私はあの存在と、直接、対峙することになる。その夜、私は部屋の照明を落とした。窓のカーテンを開け、外の闇だけを光源にした。膝を床につき、正座した。そして、静かに、声に出した。ここにいるなら、姿を見せろ。部屋が、完全に静まり返った。風もない、音もない。ただ、足首だけが、じわりと熱くなっていった。IMG、暗い部屋。一人の人物が床に正座している。窓から差し込む青白い月明かりだけが床を照らしている。その熱は、渓谷で感じたものと、全く同じだった。あの水中で、私の足首を掴んだ。あのぬくもりだった。私は動かなかった。逃げない、と決めていた。空気が変わった。重く、粘るような感覚が、部屋全体を覆い始めた。呼吸が、少し苦しくなった。それでも、私は目を開けたまま、前を見続けた。IMG、部屋の隅に薄い影のような人型の輪郭が浮かび上がっている。輪郭はぼんやりとしていて、はっきりと形を成していない。視界の端に、何かが見えた。部屋の隅だった。影ではなかった。影よりも、濃いものだった。それは人の形をしていた。背が低かった。子供のように見えた。私の心臓が、跳ね上がった。しかし、声は震わせなかった。お前は、誰だ、そう問いかけた瞬間、部屋の温度が一気に下がった。吐いた息が、白くなった。タイの5月の夜に、吐息が白くなることなど、ありえない。それなのに、白かった。その影は、動いた。ゆっくりと、壁に沿って移動した。私の方へ、近づいてきた。IMG、影の輪郭が徐々に人物へと近づいている。床には小さな足跡のようなシミが続いている。足音はなかった。気配だけが、近くなった。私は目をそらさなかった。ただ、ひたすら、その存在を見つめ続けた。気づいたことがあった。それは、怒っていなかった。攻撃的な気配でも、なかった。それは、ただ、そこにいたかっただけのように思えた。誰かに、気づいて欲しかっただけのように。足首の熱が、最高点に達した瞬間、すべてが止まった。音も、気配も、影も、消えた。そして部屋の空気が、ふっと軽くなった。まるで、何かが、終わったように、私は長い時間、その場から動けなかった。足首に残ったぬくもりだけが、現実の証だった。翌朝、私は日本に帰る準備を始めた。しかし、あの夜のことが、頭から消えることは、なかった。そして、日本に帰ってから、ある事実を知ることになる。日本に帰ってから、最初の1週間、
私は何も話せなかった。家族にも友人にもあの夜のことを言葉にできなかった。言葉にした瞬間、また何かが始まる気がして、そんな根拠のない恐怖が胸の奥に居座っていた。足首は帰国した翌日には跡が消えていた。くっきりとした指の形も、じんわりとしたぬくもりも、まるで最初からなかったかのように。でも、私の記憶は消えなかった。水の中で感じた、確かな感触。人間の手が私の足首を掴んでいた。あの瞬間、それは夢でも幻でもなかった。帰国して10日ほど経った頃、私はある調べ物を始めた。渓谷のことをもっと知りたかった。チェンマイの観光情報を調べていると、一つの記事が目に留まった。その渓谷では、過去に複数の水難事故が起きていた。観光客に人気のスポットであるにもかかわらず、毎年のように誰かが流されていた。その中の一つの事故が、私の目を留めた。数年前、ある旅行者が水深3メートル付近で突然意識を失い、溺れかけたという記録だった。その旅行者は助かったが、後にこうはしていたという。何かに足を引っ張られた手のような感触だった。と、私は画面を見つめたまま、しばらく動けなかった。同じだった。場所も、深さも、感触も、全部、同じだった。偶然だと言い切れる人は、きっとそれでいい。水流が作り出した錯覚だと、説明できる人は、それでいい。でも私には、もう、そういう言葉が届かなかった。あの夜、部屋の中で感じた熱。足首を這い上がってきた。確かなぬくもり。そして、すべてが病んだ瞬間の、静寂。あれは、何かが、終わったのだ。そして、何かが、私に残った。帰国してから2ヶ月が経った今でも、私は渓谷の夢を見る。澄んだ水の底、暗くなっていく視界。そして、見えない何かが、静かにこちらを見ている気配。夢の中では、いつも目が覚める前に、足首が温かくなる。あれが何だったのか、今も答えは出ていない。でも一つだけ、確かに変わったことがある。私は今でも、知らない水には、一人で入らない。次の話で、この旅の、本当の終わりをお話しする。帰国してから、2ヶ月が経った。チェンマイの空港を出た日の空気を、今でも覚えている。湿っていて、甘くて、どこか重かった。渓谷を出てから、私は一度も振り返らなかった。振り返ったら、また何かに気づいてしまう気がして。でも夢の中では、いつも戻っている。住んでいるのに、そこが見えない水。光が届かなくなっていく。深い場所。そして、音もなく、ただじっと、こちらを見ている何か。夢の中の私は、いつも動けない。足首が、じわりと暖かくなる。目が覚めた瞬間、そのぬくもりだけが、現実に残っている。それが何だったのか、今も、答えは出ていない。タイの民間伝承には、水辺に宿る霊の話が多い。旅人を引き込もうとする存在。水の中から手を伸ばすもの。現地の人たちは知っている川や滝でも夕方以降は近づかないという。私はあの日、昼間だった。人も周りにいた。それでも、あれは起きた。場所も時間も関係ないのかもしれない。あの手が私を選んだとしたら、その理由を私は今も知らない。足首に残っていた指の跡は3日後に消えた。でも感覚は消えていない。今も時々、ふとした瞬間に、足首のあたりが暖かくなる。眠る前、風呂に入っている時、雨の音を聞いている時、その度に、水底の暗さを思い出す。私は今でも、知らない水には一人で入らない。それだけは、確かに変わった。この話に、綺麗な終わりはない。渓谷に何がいたのか、なぜ私の足首を掴んだのか、なぜ、その後もついてきているのか、何もわからないまま、時間だけが過ぎていく。でも、これだけは言える。あれは、水の流れではなかった。次の話で、この旅の本当の終わりをお話しする。まだ、終わっていない。